それではスタート。よもぎは柔らかい先端の部分を使います。茎は外します。よく洗って汚れを落とします。沸騰したお湯に塩を入れます。1分くらい茹でます。冷水に入れて冷まします。よもぎは体を温め、凍結、血の巡りを良くする婦人病に効果的です。よもぎの葉の裏に生えている塩池はお灸のもぐさとして使われます。水分を切って包丁で刻みます。すり鉢でペーストにします。ペーストにしにくいときは水分を少し入れます。フードプロセッサーの場合5分繰り返します。回転しなくなったらヘラなどで鳴らします。これを繰り返してペーストにします。ペースト状にならない場合、少々量を加えても OK です。水分が多いときは絞って使います。絞った汁は白玉団子に入れても OK です。余ったら冷凍保存すると色が黒くなりにくいです。白玉粉 100g 入れます。豆腐 50g入れます。よもぎペースト 60g 入れます。もち米は温める作用、エネルギーが強く、食べ過ぎるとアトピー、吹き出物などが悪化する可能性があるので気をつけてください。水少々入れます。よもぎペーストを絞った水を入れても OK です。耳たぶくらいの硬さになるように水分を調整してください。約15個くらいできます。中央をくぼませる形の方が中心部に火が通りやすくなります。お好きな形で作ってください。沸騰したお湯に入れます。すべての団子が浮いてきたらさらに2分くらい茹でます。冷水に入れます。冷めたら水分を切ります。50g 入れます。水 25ml 入れます。黒糖は体を温める働きがあります。中火で5分くらい煮てとろみが少しついたら完成です。